アピールをいただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。本日、吉田松陰の講義を担当させていただきます、今野大輔です。よろしくお願いします。今日参加されているのは、ここにある資料だと、石井さん兄弟です。中学校1年生のサラ4年生で3歳。よろしくお願いします。小峰3兄弟です。そうですね。中学校2年生の河野は6年生。後期ごめんなさい。後期で蓮君が2年生。で神谷さん3年生。よろしくお願いします。いろんな学年の方がいらっしゃるんで、できるだけ分かりやすく話そうと思うんですけど、もし分かんないことあれば、特に本間君とか、ちょっと分かんないことだったらすぐ手を挙げて教えてください。お願いします。はい、じゃあ早速僕の自己紹介なんですけど、僕基本的にこういう仕事をやってるんですよ。見たことありますか？人力車乗ったことあると思いますか？僕浅草とか京都とか鎌倉を中心に人力車引かせてもらってます。でこうやってお客様を乗っていただいて、でその歴史ある街の観光名所とか、名物とかそういうのを紹介しながら、仕事をさせていただいてます。もし今浅草で引っ張らさせていただいているので近いと思うので、もし機会があればぜひ探してみてくださいと思います。よろしくお願いします。僕はなんでこんな仕事をやってるかというと、日本の方とか世界の方々に楽しく日本の歴史文化を知っていただいて、みんなに歴史を好きになって、日本のことを好きになってほしいなと思ってやってます。でも実はこんな僕ですけど、皆さんぐらいですね、中学生、小学生、高校生ぐらいまで、実はこういう仕事やってるんですけど、歴史が大嫌いでした。なんでかっていうと、覚えるのが苦手なんですよね。洛陽、ウグイス、平安京とか、あとは藤原氏がたくさん出てきたりとか、徳川なんちゃらとか、あと戦いの名前がありますよね、たくさん。桶狭間の戦いとか、関ヶ原とか、大仁のごっちゃごちゃになって覚えるのが苦手で、実は学生時代すごい苦手でした。歴史好きな人いますか？お父さんあります。学生さんはいますか？嫌いですか？どっちかというと苦手だなっていう人います。僕と同じです。でもそんな僕もですね、大学4年生、来年から社会に出て仕事をするってなった時に、どうやって大人として社会人として社会に貢献していったらいいのかなってすごい悩んだ時期があるんですね。その時にある人から紹介されたのが、今日お話しさせていただくこの小説なんですけど、吉田松陰。この人の小説を読むことで、最初はちょっとこんな分厚い本ですし読むの大変だったんですけど、読んでいくうちにもう熱中し始めて、この吉田松陰の一生懸命な生き方に感動して、吉田松陰も好きになりましたし、歴史の考え方も暗記じゃないんだな、その昔のすごい人たちが生きた物語があるんだなってことを知った瞬間、僕は歴史が好きになりました。今日はそんな僕の人生を変えたような、かもしれないですけど、人生を変えたようなそんな吉田松陰のお話をさせていただきたいと思います。吉田松陰知ってますか？名前聞いたことある人いますか？聞いたことない？聞いたことありますか？
ないこいつです。さあどういう人かちょっと見ていきたいと思います。お渡ししている資料、一つ目の項目、吉田松陰の生涯というところをちょっと見て、どんな人生を送ってきたのかなっていうのを軽く見ていきたいと思います。天保元年8月、1830年ですねに、今から大体200年前ぐらい、江戸時代の後期ぐらいですねに長州山口県萩郊外の松本村に生まれるって書いてあります。さあ山口県ですね。山口県どこにあるか分かりますか？匠君分かりますか？じゃあお姉さん宮さん、山口県黄色い、ここですね。そうです。こんな端っこにあります。ここで吉田松陰が生まれます。僕たちがいるのはここですね、東京。江戸時代もここは江戸といって、日本の中心ですね。ここからはるか遠く離れたこの山口県、さらにその田舎町のこの萩っていう、山口県の中のこの萩っていう村で生まれたんですね。見えますか？ここですね。で、ここで、お父さん、杉百合之助、母、滝さん、次男で生まれるんですね。なので、この時は杉さんですね、吉田松陰さんです。で、6歳の時、1835年ですね、おじさんの吉田大輔、杉百合之助さん、お父さんの弟さんですね、が病気で亡くなった。この吉田家の跡取りがいなくなってしまったんで、吉田松陰は吉田家の養子として入ります。で、この吉田家っていうのは代々兵学者といいまして、お侍さんでありながら、どうやって戦いに勝つか、戦略なんかを考える、ある意味学者さんのような家系なんですね。で、そういった、兵学を学ぶために、これもおじさんなんですけど、杉百合之助さんの弟の弟ですね、三男です。玉木文之進から山賀流兵学、どうやって戦うかっていうのを学びます。で、一生懸命勉強したんでしょうね。なので11歳で藩主毛利高親の前で武教全書を講じ、藩主を驚かせるって書いてあります。11歳です。5年生ぐらいですね。澤さんぐらいです。澤さんぐらい、年齢的に藩主っていうのは今でいう都知事とか県知事ですね。ちょっと最近東京都知事が問題があっちゃって失礼しちゃったんですけど、そういった立派な方に講義をしたんですね。澤さんできますか？すごいですね。11歳でやっちゃいます。で、そこで驚かせちゃったんですね。なので認められて江戸へ留学をさせてもらいます。22歳ですね。今は海外留学なんて言いますけど、昔はやっぱり、飛行機なんか飛んでませんし、留学するのも国内なんですね。で、やっぱりみんなが優秀な人たちが集まるのは江戸です。なので山口県にいた吉田松陰は江戸に行ってここで勉強してますね。で、勉強して、1854年ですね、25歳の時、下田沖の黒船アメリカの戦艦に乗り込み、海外渡航を願うが許されず自首し、萩の野山国につながれるって書いてあります。ちょっと物騒になってきました。ここはまた後で詳しく説明をさせていただきます。で、26歳の時、55年ですね、国内にて孟子を講じる。なんと、同僚の中で先生を走るんですね。ちょっと不思議ですね。
ここなんかも後でちょっとまた詳しく説明をさせていただきます。でその後、牢獄から出ることができて、実家で松下村塾っていう塾ですね、塾を始めまして、そこで続々と春祭、優秀な人たちが集まっていますね。で、1859年30歳の時ですね、幕府の命によって江戸に送られ伝馬町の、獄内で死罪になります。当時はやっぱり自由が少ない世の中だったんで、言いたいこともなかなか言えなかったですね。で幕府、今でいう、政治家さんみたいな存在なんですけど、そういう人たちに歯向かうようなちょっとことを言ってしまうとすぐ殺されちゃったりとか、どっかに飛ばされちゃったりとか、そういう厳しいようなことなんですね。で結局30歳で亡くなってしまいます。今僕29歳、今年29歳なのでもうすぐ死んじゃうんですけど、それが短い生涯ですね。でもやっぱりこの松下村塾っていうところで優秀な人たちに一生懸命自分の勉強してきたことなんかを教えていったんで、彼が亡くなった後ですね、その教え子たちが明治維新っていってお侍さんのいた江戸時代から今僕たちがこうやって過ごしている、明治時代、大正、昭和、平成に続くこの時代を作るきっかけになった人たちを、生み出しているんですね。生まれていきます。例えば、日本で初めての総理大臣とか、あと陸軍の人とか、そういった人たちがこの松下村塾吉田松陰先生のもとで生まれているんです。なんとなく分かりましたか、吉田松陰は。なのでこう言って考えてみると、もしかしたら吉田松陰さんがいなければ今のこうやって僕たちが普通に安全なに過ごせている世の中っていうのはないのかもしれないですね。こうやって吉田松陰が考えたことを引き継いで頑張ってくれた人たちがいたからこそ、こうやって僕たちの、安心した生活があるのかもしれません。ではどうしてこうやって吉田松陰はこんな立派なことをやり遂げられるぐらい、立派な人に成長できたかっていうのをこれから見ていきたいと思います。やっぱりそこで重要になるのが、勉強していた期間ですね。6歳の時、書いてありますね。6歳の時、玉木文之進先生から山賀隆平学を学ぶっていうところ、ここがかなりその後の吉田松陰さんの、人生に大きく影響を及ぼしている部分かなと思うので、そこをちょっと掘り下げていきたいと思います。実はこの玉木文之進先生、松陰さんを立派なお侍さんにするためにものすごい厳しい教育をしたんですね。スパルタ教育ですね。ちょっと誰かに読んで見てもらいたいんですけど、2の玉木文之進の教育、いやしくもっていうことをちょっとそしたら、こう聞く。読んでもらっていいですか。いやしくも。はい、ありがとうございます。難しいですね。ちょっと意味わかんないですね。隣現代語訳で書いてあるんで、それをそしたら、会議読んでみてもらってもいいですか。もしも国のためにという気持ちがあるなら、自分自身の在り方を正しくして決して平凡で大したものを役に立たない許しになります。ありがとうございます。ちょっとわかりやすくなりましたね。要するにどういうことかというと、自分のことよりも世のため人のために生きなさいっていうことを、玉木文之進先生は伝えたかったんですね。でそれを代表するようなちょっとお話があるのでさせていただきたいと思います。ある日ですね、吉田松陰
家で勉強してます。隣にいる玉木文之進先生がバッチリ監視してます。夏です。暑いんで窓とか全開で勉強してます。見ながら勉強してます。で夏になるとやっぱり蚊が出てきますよね。蚊が現れます。プーンって松陰の前に蚊がプーンって刺そうとします。そしたら普通どうですか、捕まえようとします。それを見た玉木文之進は「お前何やってんだ!」殴り飛ばすんですね。ちょっと理不尽ですね。これなんでかっていうと、玉木文之進曰く、蚊に刺されないようにすることは自分のことを考える、自分のことを考えて蚊に刺されないようにしている。でも今君は国の、世のため人のために勉強している。世のため人のために勉強しているこの時間に一瞬たりとでも自分のことを考えたなって怒ったんですね。厳しいですね。どうですか。ちょっと皆さん多分毎日学校で勉強していると思いますけど、世のため人のためのことをずっと考えながら勉強してますか、多分僕だったら多分ずっと殴られっぱなしだったと思うんですけど、それぐらい厳しい教育をされてた方ですね。でそんな教育が、実を結んだのは、さっきちょっと飛ばした25歳の時の経験がすごく大きいのかなと思います。25歳、下田沖の黒船アメリカの戦艦に乗り込み、海外渡航を願うが許されず自首し、萩の野山獄につながれる。ちょっとここ時代背景をちょっと説明したいと思います。当時日本は鎖国っていう言葉聞いたことあると思います。中学生かな、鎖国っていうのは日本から海外に行くこと、海外の人が日本に来ることを禁止していたことです。当時アメリカとかヨーロッパっていうのは戦争をものすごいやってました。なのでそういうアメリカとかヨーロッパとかに関わってしまうと、もしかしたら日本も戦争に巻き込まれてしまう。そうはなりたくないんで、そことの関係を断って日本独自で、日本だけで平和な時代を作っていきましょうっていうのがこの鎖国です。で実際にそれが結構長いかなと言った200年ちょっと大きな戦とかない平和な時代が日本に訪れる。これが江戸時代ですね。でもやっぱりずっと長く続いてくると時代は変わってきます。ある日海外の船が日本にやってくるんですね。で開国しろっていうんですね。海外の人も日本に出ろ、日本の人も海外に行けるようにしろっていう要求をしてきます。いきなり見たこともないような大きい船でやってきて、大砲なんか持ってやってくるんで、日本の人は動揺しちゃいます。で動揺して開国した方がいいんじゃないか、もう外国と仲良くした方がいいんじゃないかっていう人たちと、いやいや海外の人たちなんかと仲良くすると戦争に巻き込まれて大変なことになるっていう大きな2つの派閥が生まれていくんですね。ですごい日本は混乱していました。そんな中、吉田松陰は開国するにも鎖国を続けるにも、まずは外国のことを知らなければ何もできないって考えたんですね。これも玉木文之進先生の教えの一つなんですけど、実際にどうですか。なんかスポーツやってる人とかいますか。やってる？やってないスポーツやってますか。バスケットボール、例えば試合に行く前に例えば誰がよくシュートを決める人だとか、誰が足速いとか、誰が上手だっていう情報を仕入れておくとちょっと試合しやすくないですか。吉田松陰はそれを言った。
どっちにしろ外国のことを知ってないとその後のことができない、戦略を立てられないということでこの考えに及びました。ということで、当時鎖国で海外に行っちゃいけないんですけど、ルール違反を犯してまで、外国船に乗り込もうとしたんですね。でも結局その作戦は失敗に終わりまして、吉田松陰はなんと牢屋に入れられてしまうんですね。一応もちろんルール違反というのは今も昔もダメなんですけど、こうやって吉田松陰にこうなりたい、こうしたいと思って、自分が正しいと思って行動するのはすごい大事なこと、ちょっと覚えておいて。で、当時ですね、話は戻します。一度牢屋に入れられてしまうと、ほとんどの場合はその人は一生牢屋で過ごすことになっちゃうんですね。なので吉田松陰も今まで玉木文之進先生に教わった世のため人のために生きるっていうこの志が叶えられなくなっちゃう可能性が大きいんですね。普通ならどうですか？多分多くの人はもう本当は自分がやりたかったことができなくなった瞬間にもうお先真っ暗になって全て諦めて絶望しちゃったりとかすると思います。どうですか？多分そうだと思う。実際にこの牢屋の中の人たちも全てに絶望していて、とっても暗い生活をしてたんですね。なので牢屋自体もすごい暗かったんです。でも吉田松陰は普通じゃなかったんですね。この玉木文之進先生の教えを守ってどんな状況でも今いる環境の中でそこを良くしよう、人のために生きようとしています。そこで立てた志っていうのが周りの人を立ち直らせて、この牢屋を明るく希望のある場所にしたいって思うようになるんですね。そこでまず松陰は何をしたかというと、自分がものすごく勉強します。本をたくさん読みます。牢屋にいた期間がだいたい1年2ヶ月って言われてるんですけど、そこで約600冊本を読んだって言われてます。1ヶ月換算すると40冊以上ですね。1日1冊以上ですね。ものすごいです。でさらに牢屋にいる囚人たちからも何か学べるんじゃないかと思って、自分から他の囚人たちに手紙を送ったり話しかけたりして、その囚人たちから自分より優れてる、ところを見つけて、その人を先生にして勉強し始めるんですね。でそれだけじゃもったいないということで、他の囚人たちも呼んで、なんと牢屋の中で勉強会が始まるんです。最初の頃よりだいぶ明るくなってきました。でそして囚人たちも自分は先生になれるんだ、自分もまだまだ勉強していいんだっていうことを気づくことで勉強が楽しくなって、今度は吉田松陰に先生をやってくれとお願いするんですね。これが26歳の時ですね。獄内に孟子を講じる。孟子っていうのは中国の古典なんですけど、中国の教科書、昔の教科書で、孟子の講義をしていくんですけど、それが評判を呼んで、今度は牢屋で働く役人さんたちもうその話を聞きたいって集まってくるんですね。囚人と役人さんが一緒に勉強する空間まで作っちゃいます。でどんどん雰囲気が変わっていきまして、こんな立派な人を牢屋に入れていくのはもったいないということで、松陰はようやく牢屋から出ることができまして、その後松下村塾っていう塾で先生を始めるんですね。ここで僕が思う松陰の素晴らしさっていうのは、やっぱりどんな状況でも今
自分がいる環境を自主的に良くしようとすることと、あとどんな人でも必ず自分より優れたところがあって、どんな人でも自分の先生になるっていう考えを持ったところかなと僕は思います。でこんな松陰さんなんですけど、立派な大人になるためにこうした方がいいよっていう手紙を残してるんで、それを紹介したいと思います。3番目のですね、四季七足から玉木文之進の長男利吾助に送った手紙ですね。おじさん、その玉木文之進先生の長男、元服の時に、元服っていうのは今でいう成人式、大人になるんですね。こうやったら立派な大人になれるよっていう手紙をこの利吾助さんに送ってます。それが四季七足っていうものですね。じゃあちょっとここをまた誰かに読んでと思います。まだ読んでないのはサラさん、読んでいただいてもいいですか。志をかけて、持ってですね、立てて持って、万事の身をかけます。交わりを選びて持って、人事の行いを課す書を読みて持って、聖言の教えをはい、ありがとうございます。ちょっと難しいですね、これね。昔の言葉って難しいですね。ちょっと隣に分かりやすく現代語訳も書いてあります。じゃあそれをじゃあ匠君に。志を立てることがすべての源と、はい、合流する友を願うことによって仁義の行為を学ぶ、本を読んで聖人たちの教訓を学ぶ。はい、ありがとうございます。ちょっと分かりますけど、ちょっと難しいかなって感じです。要するに志を立ててもって万事の源となすということは、志、こうしたい、こうなりたい、誰かのためにこう生きるんだっていう志を立てることが全ての始まりになりますよということですね。交わりを選びてもって仁義の行いを助けるというのは、大切な友達を大切にすることですね。大切な友達を大切にすることで友情とか愛情っていうのを学べますよということですね。書を読みて持って聖賢の教えを考える。これは本を読んで人生のお手本となる先人たちの生き方を学びましょうということですね。実際に吉田松陰も、さっきの牢屋の中で周りの人たちを立ち直らせたいし、牢屋を明るく希望のある場所にしたいっていう志をまず立てることから始まります。で次にその牢屋の中の仲間たちから良いところを見つけて、その人から学んで仲間を大切にしました。でさらに、自分でもたくさんの本を読んで、先人たちの大切な生き方を学んでいたんですね。吉田松陰はこの3つ、志を立てること、友達を大切にすること、そして本を読むこと、これが立派な大人になるために大切なことですよっていうことを書いています。ちょっとなんとなく意味わかりました？大丈夫ですか？ありがとうございます。四季七足ちょっと読んでみてどうですか？
僕はこれはすごい人として大事なことを言ってるんじゃないかなって思います。でこれっていうのは決して身につけるものじゃなくて、例えば自転車に乗れたとか問題が解けた終わりっていうものではなくて、常にどんな状況でもどんな人に対してもこの四季七則に書かれていることが守れているかなっていうのを確認していくことが大事だなと思います。ちゃんと志持ってるかな、今の自分友達大切にできてるかな、最近本読めてるかな、そういうのを常に確認しながら生活していくのが大事なのかなと思います。でもしこうやって四季七則に書かれているようなことを実践した志を持つことができたら、吉田松陰のように何かのために、人のため世のためにという公の志を持つことができるんじゃないかなと思います。公っていうのはこのタイトルにもありますけど、みんなのためってことですね。するときっと多分可愛いからお花屋さんになりたいって思ってた夢が人の心を癒してあげたいからお花屋さんになりたいっていう志に変わったりとか、みんなにすごいと言われたいから勉強を頑張るっていう考えからみんなに歴史の素晴らしさを伝えてみんなを元気にしたいから勉強を頑張るっていう志に変わっていくんじゃないかなと思います。じゃあそれでは最後にみんなでこの四季七則ちょっと声を出して読んでいきたいと思います。いいですか？じゃあいきますよ。せーの。志を立てて持って万事の源と出す。交わりを選びて持って仁義の行いをなす。書を見て持って政権の教えを考える。ありがとうございます。じゃあ2回目、ちょっと血肉にするように読んでいきましょう。せーの。志を立てて持って万事の源となす。交わりを選びて持って仁義の行いをなす。書を読みて持って政権の教えを考える。はい、ありがとうございます。じゃあラスト3回目いきます。じっくり読んでいきましょう。せーの。志を立てて持って万事の源となす。交わりを選びて持って仁義の行いをなす。書を読みて持って政権の教えを考える。はい、ありがとうございます。ちょっと短い間でしたけど、今日ちょっとここで勉強したことを日頃の私生活の中、学校生活の中、友達関係の中で常に意識しながらやってってもらえたら僕はすごく嬉しいんで、はい、ぜひやってってみてください。以上で終わりたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。では1時間目の授業を終了したいと思います。起立。ありがとうございました。ありがとうございました。